今回は最高の野球漫画でもあり、最高の青春漫画でもある H2 について、主人公の国見宏にスポットライトを当てて、紹介していきたいと思うぜ。宏は初期からかなりの強キャラで、そういった主人公って、好かれない印象があるけど、宏は普通に人気キャラなのよね。ぜひ H2 に関する思い出や、宏に関する思いをコメントしてくれたら嬉しい。よろしくね。まずは国見宏という人物について、簡単に紹介していくぜ。私が読んだのはかなり前だから、詳しくは忘れちゃったわ。国見宏は H2 という、物語の主人公で、H2 というタイトルは、ヒーロー2人とヒロイン2人という意味から、付けられたそうだ。ヒロとヒデオ、コガちゃんとヒカリの2人ね。もともと中学生時代から、全国的に有名な投手ではあったのだが、肘の怪我が発覚してしまい、未練を断つために、同じくバッテリーを組んでいて、腰を怪我したのだとともに、野球部のない専科は高校に入学したんだぜ。この二人はどんな感じの違和感があって病院で見てもらったのかしらね。野球を続けると壊れてしまう、ガラスの肘と判断されるのだが、後に野田と共に誤診だったことが判明し、弱小専科は野球部で甲子園を目指すようになるんだぜ。こう改めて聞くと、かなり王道な展開な感じがするんだけど、なんか王道感をあまり覚えないのよね。意地っ張りだが、他人から気を使われることを避ける性格で、怪我をしようとも、そのことを隠し通そうともしていたんだぜ。練習試合の時に、無理やりコガちゃんが手当てしたところ好きだわ。ガサツだが他人に気を使うところもあり、大したことがない時は大騒ぎするが、本当に辛い時は誰にも言わない。伊庭翔戦も怪我を隠して、最後のイニングのマウンドに上がっているしね。野球の実力自体は飛び抜けて一流だが、野球を楽しむタイプで、プロへの入団については、それほど詳しく考えていなかったんだぜ。草野球で相手チームのエースがヒロだったら、もうお手上げよね。ただ最終的には、大リーグ挑戦を匂わせる発言をしたりと、有名になる、という発言も見られることから、おそらくプロ挑戦も視野に入れていると思う。あれだけの投手なら、どうあってもプロ野球球団が黙ってないわよね。誕生日は当初1月28日とされていたが、途中で語呂合わせのために、1月16日に変更されている。誕生日が途中で変更されるって、かなり斬新というかなんというか。一通り説明したところで、次は時系列に沿って紹介していくぜ。中学時代のヒロは、西南中学校に通っており、西南中学時代は、野田や秀夫、光と一緒の中学だった。ヒロと秀夫だけでも、チートクラスなのに、野田も加わるって、どれだけのチームだったのかしら。2年連続地区大会優勝という、成績は明言されているものの、全国大会では、どこまで勝ち進んでいるのかは語られていない。普通にいいところまで行ってそうだけどね。逆にヒロたちに勝って、優勝したチームがあるのなら、かなり有名なチームになってそうだわ。全国大会の道中で怪我が発覚して、それで野田とヒロが出られなくなって、敗北したんじゃないかと、勝手に私は睨んでいるぜ。まあそうでもしないと、負けるのが難しそうなメンバーよね。ただ2年の時も全国に出ているみたいなので、この時はどうだったんだろうな。中学時代の話、めちゃくちゃ気になるわね。中学に入学したての頃は、まだ体が幼く、ユニフォームもブカブカで、光とは兄弟に間違われていたほどだった。それでも小さい体から、剛速球を投げていたのよね。そして卒業する頃には光の身長を追い越しており、大人びた感じになっているんだぜ。勝手なイメージだけど秀夫よりヒロの方が、気さくに話しかけやすい感じがするわ。ピッチングは全国区で、明和一の監督や影響の監督が、怪我がなければスカウトしたかったと語っていた。他にもバッティング技術も一流で、中学時代も3番を打っており、サヨナラ安打の数に関しては、秀夫よりも多かったらしい。どこを見ても隙がないわね。ちなみに国見宏という名前は、千川の愛好会のメンバーや、明和一のメンバーにも知れ渡っているほどだった。この頃のスピンオフ作品とか、いつか発売してくれないかしら。私は絶対買うわよ。そして次からは本編の、高校1年の話だ。ガラスの肘と判断されたヒロは、野球部のない専科は高校に入学し、サッカー部に入部したんだぜ。まあヒロほどの才能があれば、別のスポーツでもそれなりに結果出せそうよね。そこで野球愛好会の古賀と出会うことになる。ブルマを拾った時、洗ってるから大丈夫と言われて、しょぼんとするのがなんか好きだわ。そして野球愛好会とサッカー部で対抗戦をすることになるのだが、この時にサッカー部の投手を務めていた、キネの投球やサッカー部の態度に腹を立てて、サッカー部を退部することになり、一緒に見に来ていたのだとともに、野球愛好会に入会し、サッカー部のキネを打ち崩したんだぜ。でも結局負けちゃったのよね。その後ヒロと野田の怪我が、なんともなかったことが発覚し、今度は千川を野球部にするために、ヒデを率いる明和一と戦うことになるんだぜ。野球部を作るために、強豪校と戦って勝つというのは、かなり王道的な展開よね。そこを王道的に感じさせないのが、足立みつる作品のすごいところだな。明和一との試合では、2軍を相手にすることになり、序盤は制球力だけで、相手をのらりくらり抑えていた。
お気楽な二軍選手に対して、秀夫がかなり辛辣なことを思ってたわよね。ただピンチで三振を取ったところで、二軍選手が目を覚まし、さらに国見博という名前がバレると、メイは一話一軍を出して本気出してくるんだぜ。国見博という名前は、それだけ知れ渡っていたのね。最終的にはメイは一に負けてしまったものの、結果的に野球部を作ることに成功し、戦火は高校野球部が誕生したんだぜ。あの辺の柳親子のやりとりが、かなり好きだわ。そして秋には、英京高校との練習試合があり、本気を出した広田が打ち砕くという場面もあった。この時は普通に、広田に打たれているのよね。まだまだ広は成長期で、1年の時はこんな感じだな。あとは英京との試合の後に、佐川と対決したくらいね。そして高校2年の夏に、国見博は高校野球デビューを果たすことになる。初戦の相手は無名校だったため、ノーヒットノーランをしても話題にならなかったが、2回戦の相手が、強力な打撃陣が売りの石上翔陽となった。熱中症で倒れちゃう、シクラノミキオくんがいるのよね。とにかくその石上翔陽を、ノーヒットノーランで下したことによって、ヒロは高校野球界で、騒がれるような存在になったんだぜ。この辺のヒロの騒がれ方とか、なんか読んでいて気持ちよかったわね。そして広田率いる英京高校との、再戦となり、広田の肘の怪我などもあったが、無事に勝利を収めている。王者相手との戦いで、最終的には逃げ切る展開で、しかも王者側が全力出せないって、なかなか珍しい展開よね。そして甲子園に出場し、1回戦は豪南実業と対戦した。相手投手の栗丸との投げ合いで、9回まで両チームノーヒットで、最終的には千川がラッキーな形で、1点を取り広はノーヒットノーランで勝利した。これ以降登場しなかったけど、栗丸はどうなったのかしらね。その後は伊庭翔陽と対戦し、ここで広は敗れてしまい、3回戦で秀夫率いる、明和一とは戦うことができなかった。この後のヒロと光のやりとりが、かなり泣けるわ。その後は秋野と大会に出場し、秋野と大会で優勝を果たしたことで、選抜出場を決めているんだぜ。ヒロとは関係ないけど、この時に怪我をしたキネが泣いているシーンが、かなり好きだわ。秋野大会では、3度目の英京学園との対戦もあった。この時のヒロタは肘の怪我により、投手はもうできなくなり、ファーストを守っていた。ただ打者としてはかなり優秀で、ヒロからホームランを放っている。この辺のヒロタの会心とかも、H2 の名シーンよね。ちなみに公式戦でヒロからホームランを放ったのは、ヒロタと先発の先頭打者ホームランのモブだけだぜ。あのモブは一生の自慢になったでしょうね。そして高校3年は、まず選抜大会に出場している。選抜は強敵もいなかった感じだったわよね。少し苦戦もしたけど、割とあっさり優勝したイメージだわ。初戦こそヒロが風邪をひき、かなり危ない展開になったが、結局ヒロのサヨナラホームランで勝利した。その風がみんなに移っていくのよね。その後は野田が風邪をひき、意識もうろうとしながらヒロをリードし、ホームランも放っていた。ヒロは試合の記憶なかったし、似た者同士って感じよね。その後は監督に風が移ったものの、問題なく勝ち進んでいった。決勝戦では少し苦戦したものの、選抜優勝を果たしているんだぜ。これで前回夏優勝の明和一と、選抜優勝の千川という舞台が整ったのよね。その後ヒロの母が盲腸で入院、光のお母さんも入院してしまった。そしてヒロの母親は退院したのだが、光の母は帰らぬ人となってしまったんだぜ。足立みつる作品で人が亡くなるのは定番だけど、今まで誰も亡くなってなかったから、完全に油断してたわ。光の母はヒロのことを可愛がっており、ヒロが書いた落書きも、いずれものすごい価値になると言って、吹かなかったりもしていたんだぜ。親子じゃないから、親バカとは言わないのよね。そしてヒロは光のお母さんが亡くなったことで、有名になることを誓うんだぜ。ヒロは今までプロとかには、あんまり興味なさそうだったけど、これで決意が固まったという感じよね。とにかくその後は順調に、予選を駆け上がって甲子園出場を決めた。ヒロタも野球部辞めちゃったし、予選は苦戦せずにあっという間だったわね。甲子園でも勝利を重ねて、準々決勝ではキネの完投もあり、明和一との対決では、万全な状態で挑むことができたんだぜ。キネの完投は本当に名場面よね。その話はキネの動画を作るときに、詳しく話をしたいと思う。それは楽しみね。そして明和一との試合では、今までにないほどに鬼気迫る気迫で、ピッチングを行い、明和一打線を圧倒したんだぜ。日本一の打線相手に、完璧なピッチングだったわよね。そして秀夫との勝負も、第1打席は高速スライダーで振り逃げ、第2打席はスローボール3球で、見逃し三振に抑え、第3打席はスローカーブでタイミングを外し、ピッチャーライナーをヒロが弾いて、セカンドの柳が捕球している。いわゆる真っ向からの、真剣勝負はしてこなかったのよね。そして第4打席では、高速スライダーで打ち取ろうとするも、ど真ん中のストレートを投げて、真っ向勝負で秀夫をねじ伏せているんだぜ。曲がらねえ気がしたっていう、野田とのやりとりもなんかいいわよね。そして準決勝で明和一に勝利し、残すは決勝となったのだが、決勝へ向かうバスの中で、連載終了となってしまうんだぜ。
よく考えなくてもすごい終わり方よね。賛否両論のある終わり方だと思うが、個人的にはあの終わり方はかなり好きだぜ。というわけで、ヒロの3年間の野球生活を振り返ってみた。続いては恋愛要素について。足立みつる作品と恋愛は、切っても切れないものがあるものね。ヒロの初恋は中学2年、相手は幼馴染でもある天宮ひかりだ。小学生から中学生に上がった頃は、まだ全然小さいのよね。そして中1の頃に、秀夫と一緒の野球部になり、ひかりに秀夫を紹介したことで、二人が付き合うことになっているんだぜ。好きな子が自分のおかげで付き合うって、なかなかきついものがあるわよね。二人が付き合い始めた頃は、まだヒロが初恋前で、女の子と全然喋れない秀夫のアシストをしたり、ほぼ三人で出かけていたとのことだ。そして秀夫がファーストキスをした際には、世界一幸せそうな顔でヒロに報告したらしい。ただヒロはその報告を聞いても、喜ぶ気にはなれなかったんだぜ。いくら秀夫が親友とはいえ、好きな子とのキスの話を聞かされたら、悶々とするものもあるわよね。そして高校入学後には、古賀遥という女性と関わることで、ヒロの思いもまた変わってくるのだが、それでも光に関する、思いは消せないような描写もあった。古賀ちゃんは最初から、ヒロ一筋って形でまっすぐだったわよね。そして高校2年の夏、光の誕生日に場所用に負けて、光が初恋の相手であることを告げ、初恋では戦えなかった秀夫と、野球で勝負したかったという思いや、どこかで秀夫さえいなければいいと思う時が、あることを告げていた。個人的な意見だけど、ここまでは光のことを引きずって、女性として見てたけど、初恋の思いを伝えることで、これからはただの幼馴染として接するという、変化というか覚悟だったように思えたわ。ここからは古賀のことを考えるようになり、古賀への接し方が、また変わってきたような感じがするな。台風の時に古賀ちゃんを探したりとか、かなり体張ってたわよね。他にも柔道部の三好という、明らかなお邪魔キャラが登場するのだが、そいつに対してかなりイラついており、古賀に対して好意を持っていたのは、間違いないと思うぜ。H2 に嫌いなキャラはほとんどいないんだけど、三好だけは好きになれなかったわ。三好は英会話教室に参加している古賀を、密室に誘い込みを襲おうとするのだが、そこで窓のちょっとした隙間から、ヒロがボールを投げ込み古賀を助けるんだぜ。この後の I love you がいいのよね。おそらくこの時の国見は、英語で言ってごまかしている感じではあるが、本気で古賀に I love you と、言っているんじゃないかと思うぜ。完全に古賀ちゃんに、心が傾いたって感じよね。そして最後の大会では、秀夫と対決する際に、秀夫が光にもう一度、ヒロか秀夫か選ばせるという提案をし、すでに光への思いを浄化していたヒロは、そんな提案をしていた秀夫に対して、言葉にはしていないものの、怒りのような表情をしている。対決前にかなり秀夫を挑発していたしね。結局ヒロは秀夫に野球で勝利したものの、勝利の際には涙を流していた。その涙の真意は定かではないものの、初恋に決着がついたことに対する涙だったと思う。そして最終的には、古賀と共に未来を歩くことが暗示されているんだぜ。あの紙飛行機を飛ばしたところね。H2 は終わりが中途半端だと言われているが、ヒロ、ヒデオ、ヒカリ、古賀の、4人の恋愛模様に決着をつけることが、物語の終わりであり、その物語が終わったのだから、それ以上は打足になってしまうと思うぜ。その辺の余白を残して、読者にいろんな想像をさせてくれるのが、足立みつる作品のいいところよね。そしてこれ以上の説明は、打足になってしまうのでこの辺にしておくぜ。というわけで、今回の動画は以上だ。このチャンネルでは、レトロな漫画やアニメに関する、様々な動画を今後も投稿していくぜ。他にもいろんな動画もあるから、別の動画も見ていただけると嬉しい。それでは、ご視聴ありがとうございました。